こんにちは、ゆきです。本日も30秒でおすすめのテクニカルコンテンツを届けてまいります。パフォーマンスチューニングでエスケール書き換えって大変ですよね。でも早くしたい。そんな方におすすめなのが本日の資料のこちら。ライブチャレンジエスケールパフォーマンス高速化の限界を目指せという資料です。こちらの資料は芝町先生のライブのパフォーマンスチューニングのデモのコンテンツとなっています。内容としては、エスケールの書き換えを一切行わずに最高214倍この性能改善をどんどん実現していくという内容になっています。だいぶ早いですよね。何をしたんでしょうか。内容としては、処理量を減らし、IOを早くした上に並列を上げる。これを2つのエスケールに対して同時にデータベースの機能のみで実現していくという非常に興味深い内容となっています。ぜひ詳細は動画連載記事合わせてコンテンツご覧ください。以上本日のおすすめコンテンツでした。リンク下にございますのでクリックしてみてください。ご覧いただきありがとうございました。また見てください。